およ、ほとばしい。闇の者どもによくもこうどけ。罠必殺剣受けてみるがいい。これで終わりだ。ハッとかの者の注意となれ。
は何でも使うぞ。ベルンハルト編。先行よ、ほとばしい。我らを敵にしたのが負けにはいかん。疲弊の絵。